おはようございます。おはようございます。よいしょ。おはようございます。ヌーさん、待機ありがとうございます。コメント待機ありがとうございます。おはようございます。おはようございます。グビエタン、おはようございます。全然そんなそろりと来なくていいんだよ。おはかなめ、おはようございます。よいしょ。はい。バーチャル美少女受肉ボイチェおじさんのかなめと申します。よろしくお願いいたします。SCS 事務所の e ライバーに所属しております。はい。大丈夫かな？見えてるかな？重たかったりしませんか？大丈夫ですか？よいしょ。あ、なるほどな。よいしょ。本日、今日はね、1月21日、第127回、朝かける要を元気にやっていきたいと思います。よろしくお願いいたします。ね。よし。おはようございます。いいかな？これにして、大丈夫かな？ごめんね、なんかちょっとバタバタしちゃった。よし。それではね、ちょっと元気にね、やっていきたいと思います。なんだろうな。なんか言わせてるみたいな感じになっちゃうからやだな。ありがとうございます。はい。今日は、火曜日っていうことでね、本当はピアノの日なんだけど、ちょっとパソコンの関係でやっぱりちょっとつなげられなかったから、残念ながらピアノは、来週になります。その代わりね、朗読をちょっとね、やらせてもらえたらなと思っておりますので、よろしくお願いいたします。ちょっと面白いな、そのコメント。はい。よいしょー。で、OK かなこれで。うん。で、なんだ。いいか。よし。はい。ちょっと質問なんだけど、この配信で今、字幕って皆さんつけることできますか？ちょっともしかしたらなんか字幕できないかも。ちょっとね、面白いなと思ったのが、ちょっと人のね、生放送というか、あれを見てて、字幕っていうのがあるんですよね。で、それを、なんだろうな。要は、この喋った内容、喋ったことが字幕で流れるんですよね、この下の方に。ってで、それがね、意外となんかガバガバでもうなんか、とんでもない感じになったりするんだよね。それがすごい面白かったんで、もし、あれだったら、ちょっと字幕つけられるんだったら、どうなんだろう？できるのかな？できるのであれば、ちょっとやってみてもらえたら面白いかなって。ちょっと朗読の時にね、滑舌とかもわかるんで、よかったらちょっとそれで見てみてください。まあ、アーカイブの方でも見れたりするのかな？うん。なので、まあちょっとそういうねやってみたいなと思います。ということでね、今日のコーナーに参りたいと思います。今日は、1月21日。はい。
何の日だと思いますか？1月20日、なんかね、スマホがね、すごい重たい。何なんだろう。よいしょ。しょうがないね。ごめんなさい。ちょっと今日は、なんか、あれになっちゃってるな。よいしょ。スマホが開かんのよね。はい。本日1月21日は、要様は重いような。別に私が重いんじゃなくて、なんだ、スマホが重たい。はい。で、本日、ちょっとね、面白い日が2つありますので、紹介したいなと思います。まず1つ、1937年のこの日、BBC が世界初の料理番組、ゆうべの料理っていうのを開始したことにちなんで、本日は料理番組の日だそうです。ね。私もね、なんか、料理番組とかは、まあ、あんまりね、見ないっちゃ見ないんだけど、見ないんかいみたいなね。最近はその YouTube でね、よくね、その料理動画とか、まあ、料理して大食いするとかね。某気まぐれさんとか、タニヤンさん。タニヤンさん全部言っちゃったな。がね、好きで結構見てたりするんだよね。うん。だから、3分クッキング。ね。おすすめのケーキ作り動画あるよ。私も知ってる。一緒かはわかんないけどね。すごい。あとね、その方がやってるアンパンマン組 RTA っていうのも面白いんで、ぜひね、見てもらいたいなってはい。ね。そう、なんかやっぱさ、そういう技術を持ってる人っていいよね。ほんと、羨ましい。羨ましいっていうか見てて面白いもんね。アンパンマン組もうね、ほんと面白いから皆さん、アンパンマン組 RTA って知ってますか？こちらで、待機をしていただいたね、うなぎぬんさんがちょっとやってるんだけども、まあなんか、うなぎ系 VTuber の登竜門らしいのでちょっと面白いんで、よかったらみんな見て、ちょっとやってみてくださいはい。で、まあそんな感じで今日は料理番組の日で、もう一個あるのが、ライバルが手を結ぶ日だそうです寿司の人の、ね、そうだね。昨日一緒にやった、ミートゥーさん、みーちゃんの、料理動画、ローストビーフだとかね、いろいろやってるけど、あれいいよね、ほんと。ほんと。料理とかできるとかな？私もやりたいわ。私できるの、なんだ、肉じゃがと、チャーハンと、カレーぐらいか。なんか誰でもできそうなやつだねあと、まあ、卵焼きもまあできるかなはい。まあ、すごい、あれだけど、男料理みたいな感じですごいざっくりしてるから、動画にできないと思うんだけどねはい。料理番組とかね、動画で見るとほんと面白い。なんか夜中にさ、お腹減って、ちょっと見たくなっちゃうんだよね。私が料理動画。いやー、やめた方がいいって。食欲減退するもんしか見せれないよ。どんなだはい。てか、要様ってなんだそれ広まるとちょっと恥ずかしいなはい。でね、もう一個さっき言った、ライバルが手を結ぶ日っていうことでね。なんでかっていうと、慶応2年の1月21日。西暦で言うと、1866年の、新暦か。で、1866年の3月7日。坂本龍馬らの仲介により、
長州藩と薩摩藩が薩長同盟を結んだ日だそうです。うん。だから、そっか。新暦だから別に今日でもないのか。まあまあまあ、でもね。うん。旧暦と新暦ってさ、年数は違うの？西暦とあれは違うから、わかんないや。うん。ムキムキの人が料理してるんだろうな。ムキムキではないけどさ。ムキムキではないけども。うん。ね。まあ、その薩長同盟とかね。あんまり、なんか龍馬が行くっていうのはね、本で見てたんだけど、具体的に、まあ、仲の悪い薩摩と長州が手を結んだっていうね。うん。よいしょ。すごいよね。歴史的な日だよね。片手でリンゴジュース配信。私違う、ダメだよ。私さ、手ちっちゃいから、握る潰せないんだよ。なんかね、やっぱね、手でかくないとね、ダメだよ。ああいうのは。ね。そうそうそう。でも面白そう。なんかさ、料理とか、その動画とか、あれ面白そうだよね。ね。自分で作って食べて。結構なんかその料理動画で、その、撮影で結構大変みたいなね。その料理してそれを片付けするとか、ね。みかんだよね、これ。みかんなら多分大丈夫だけど、もったいないよ。ジュースか。どうやってやるんだろう。うん。それ、でも需要あんのかな？いきなり、バーンって潰して、ジュースにしてグビって飲む動画とかさ。一体何の需要があるんだろうね。ね。うん。ちょっとでも、なんだろう、内容としては面白そうだよね。なんだこれ、何を見させられてんだろうみたいなね。そんな配信もなんかちょっと、配信というか、動画も面白いかもしれない。はい。ね。いやー。ということで、今日は料理番組の人、ワイルドだろう料理番組の人、ライバルが手を結んだ日ですね。手を結ぶ日か。ね。面白い。前さ、以前は、そう、それこそ初期の頃の朝かなでは、こう何の日っていうところから関連づけて、まあなんかいろいろお話はしてたんだよね。で、まあちょっと今日坂本龍馬さんについてお話ししようかなと思ったの。もう好きだから、好きというかまあ、そのお話が結構有名で、もう親の影響なんだけど、まあ好きだったからね。で、ただね、語るものが多くて何とも言えないね。うん。うん。まあでもその、坂本龍馬さんのなんか、死ぬ時は前向きとかね。そこら辺がよく出てくるんで、私はそのあれが好きだなーっていうだけなんだけど。はい。ということで、今日は何の日のコーナーでございました。まあね、なんだろうな。こういう今日は何の日とかってね、まあ聞いて、例えば職場とか学校とかね、どっかで友達とかね、今日は何の日なんだよっていう、まあ一つの話題となったらね、嬉しいなと思っております。はい。ちょっと水飲みますね。よいしょ。はい、お待たせしました。あれだよね。オレンジジュース飲みたい。次の夜の配信は、要様龍馬について熱く語る配信。まあでも、なんだろうな。
私が知ってるのは、司馬遼太郎さんの龍馬が行くだったかな。だよね、司馬遼太郎さんだよね。のやつだから、なんだろう、結構ファンタジー入ってるというか、ファンタジーでもないか。その史実、本当のところとはなんか結構違ったりとかしてそうなんだよね。うん。だから、まあどうなんだろうね。歴史のさ、ああいう小説とかって結構ファンタジーだよね。まあその作者の、まあいろんなね、情報とか実際に集めてね、旅して、そこの現地行って話聞いてとかね、いろんな調査はあると思うんだけど、まあでもそっからね、組み合わせて自分の中でストーリー作って、ああいう風に小説になってると思うので、こういうことやった人なんだよって鵜呑みにするのはまた違うのかなってちょっと思ってます。はい。ね。お水がおかわいい。おかわいい。お嬢様系なのね。おかわいいことですわね。はい。ってことでね、今日は、さっき最初に言ったんだけど、ピアノがちょっとできないので、朗読をさせていただきます。ほいでね、朗読をさせてもらうんだけど、どうだろう。ちょっと試してもらいたい。あれ、できるかな？字幕って使えたりする？使えないかな？あ、できなそうだな。字幕できなそうやな。うん。できないか。残念だ。すいません。そう、朗読をね、ちょっと字幕でやりたいなと思ってて。で、もうちょっと、来週には、ちょっと新パソコンになったら、その字幕やるための、こっちの方でね、この配信画面に映すようにしようと思うので、はい。今日もしできたら、お願いします。アーカイブとかでもね、だったらできるんじゃないかな。わからんけども。うん。はい。ということで、よいしょ。これじゃない。読むのはこれじゃない。早速ね、今日は朗読ということで、いつもの水色文庫さんっていうところから、読ませていただきたいと思います。どうしようかな、BGM。無理せず、眠いときはゆっくり寝て。でもお仕事なのかな、グビアタン。私もこれ終わったら、ちょっと仕事の準備しないといけないんだけど。はい。では、BGM はちょっと下げて。かな。仕事か。お疲れ様です。フィーネさん、おはばんぴーろー。おはようございます。朗読っていうことでね、今回は安全第一っていうのをね、ちょっとね、読んだんだけど、ちょっとよくわかんないなって思って。よくわかんない。私自身ちょっとなんとなくわかんなかったんだけど、こういうのはね、読んだ人、聞いた人が、どう思うか、どういうあれを抱くかって感じだと思うんで、ちょっと読んでみたいなと思います。ちょっと BGM 消そうかな。なんか雰囲気がこれじゃない。うん。大丈夫かな？よし。いきまーす。安全第一。工事現場は安全第一。横断歩道は安全第一。調理実習は安全第一。心臓手術は安全第一。自動車を運転するときはシートベルトを締めましょう。自転車に乗るときはライトをつけましょう。出産するときはラマーズ法で呼吸しましょう。
むやみに逆噴射しない。水爆の発射ボタンは押さない。モスリムの人たちを罵らない。国旗を燃やさない。コンビニに押し入らない。他国の人を拉致しない。放火しない。ひき逃げしない。ストーカーにならない。踏切に車を置き去りにしない。ビルに旅客機を突っ込ませない。君は言う。気をつけて行ってきてね。僕は言う。気をつけて帰ってくるんだよ。人は皆、人の無事を祈る。僕は君の無事を祈る。君も僕の無事を祈る。君と、君の家族と、僕のお母さんと、僕の妹と、妹の息子と、妹の夫の無事を祈る。お母さんの友達と、君の友達の友達と、君の親戚と、親戚の友達と、親戚の友達の知り合いの政治家や役人や、ゴミ拾いの人の無事を祈る。顔も忘れた同級生と、その家族と、ホームステイの中国人と、マルチ商法にはまった妻の無事を祈る。でもなんだって、人は人に銃を向ける。気をつけて行っておいで。気をつけて帰っておいで。着いたら電話しな。帰ったらメールしな。電車に乗り遅れないようにね。ガスの元栓は閉めておくように。横断歩道は気をつけて。包丁で手を切らないように。僕の額に大きなレッテル。君に向かって安全第一。はい。ちょっとわかんないよね、内容。難しいというよりは、なんだろうな。結構政治的なあれなのかな。でもこれ見て私ちょっとね、なんとなくというか、あれ思うのは、なんて言うんだろう。深い。ね、深い。あれクミヤちゃんが、またメッセージ消してる。わからん。見てなかった。まあ、ね、ほんと、いろんな人の、見てくれる人にさ、いってらっしゃい、気をつけてねっていうか、気をつけてねは向いてないな。一緒に頑張ろうねしか言ってない。まあでも、いってらっしゃいって言ってね、言ってるんだけど、なんだろうね。無事を祈ってる割には確かに、何かね、銃を向けるわけはないけど、なんか、なんとも言えんな。わからんな。なんかわからないなっていう感じのお話で、ただ、なんかすごい文章として面白いなと思って読んじゃいましたね。一応ね、決めるとき、ちょっとね、自分で確認して、なんか朝言って大丈夫かなとかね、一応見はするんだけど、これちょっとね、朝のあれには適さないのが入ってたからそこは飛ばしたりしちゃったんだけど、身近なとこからが社会風刺まで。ね。なんか、知らない間に誰かを傷つけてそうな、気がしちゃうなと思って、だから気をつけようかなっていうのはちょっと、まあ思ったかな。難しいね。まあこういうのは本当に考えるな、感じろみたいな、そんな感じなのかもしれないけど。ね。はい。どうだったかな？またね、なんか、どっかこういう、ここのサイトいいよとかね、なんか面白いのあったら教えてください。いつもね、ちょっと水色文庫さんで一応探してはいるんだけど、結構ね、面白いのがいくつもあって、これいいなとか思って、結構メモというか、保存したりはしてるんだけど、ね。まあ、ボイチェンを通してるので、滑舌的なところが結構
うまくいかなかったりすると思うんだよね。だけどそのボイチェン通してもうまく喋れるんだったら、そうなれるようにね、ちょっと訓練したいなっていうのもあって、ちょっと朗読をね、やり始めてます。はい。という感じですね。喉が渇く。ちょっと待ってね。はい。練習ですね。どんどんね、ちょっと自分がこれやってみようかなっていうのはやってみたいなって、なんだやってみたいと思ったらちょっと実際にやってみようっていう感じで、今年はね、やりたいと思ってんで、よろしくお願いします。はい。ということで今日は、本当はピアノだったんだけどね、申し訳ありません。朗読をさせていただきました。来週には必ず、来週が、あれか、本番か。来週は、風の通り道、トトロのやつですね。あれをピアノでちょっとやりますので、ぜひ聞きに来てくれたら嬉しいです。いろいろね、楽譜で迷ったりね、いろいろしたんだけど、なんとなく形にはなりそうなので、ね、あとは練習あるのみですね。頑張ります。眠あとは、今週、ちゃんとね、5時半からやっていくんですけれども、土曜日の朝に配信があるかもしれません。決定じゃないというか、半分ゲリラみたいな感じになると思うんだけど、ちょっとね、試しと言いますか。あくまでちょっとやってみようかなっていう感じの、プロトタイプですね。をやりたいなと思っておりますので。もしね、見かけたらよろしくお願いします。題名は朝かなではないというか、朝かける要ではありません。ね、いろいろね、本当は夜ももうちょっとやりたいんだけどね。夜よりも結局私は朝が一番その時間の都合がつくんでちょっと土日朝をちょっとやってみて、で夜もね、実は任天堂スイッチを買ったのでね、そちらの配信ができるようにね、環境を整えてやりたいなと思っております。それもね、ただちょっとパソコンがまた帰ってきてからになっちゃうんでね、なかなか難しいんだけど。ということで、いいお時間になりましたね。はい。今日は見に来てくれてありがとうございます。皆さんね、安全第一で、ね、本当に気をつけてね。また明日お会いできたら嬉しいです。では、今日も一日楽しんで一緒にね、頑張りましょう。ではでは、いってらっしゃい。いってらっしゃい。じゃあねー。私もお仕事行ってきます。お疲れ様でした。